目は覚めたかい神父様。ここを預かる者として感想の一つも聞きたいんだが、どうよ。ザミエルに弾き出されたんだろ。残念と言いたいが、もしかして狙い通りかい。さて、ああ、金メッキのハゲた君の方が好感持てるよ、クリストフ。正直ハイドリヒ教を戦勝している生産杯は八つ咲きにしてやりたかった。クズはクズなりに分相応な器の方がお似合いじゃないか。私としては痛恨ですよ。おかげでリザを死なせてしまった。この業を未だ拭えない。ましてあなたのような怪物を前に生身で放り出されるとはね。まさに絶体絶命というやつだ。生産杯を捨てた私はただの凡夫と変わらない。狙い通りなどと買いかぶりもいいところですよ。懐かしいという気にはなれませんね。ここに鏡があれば即座に打ち壊していたでしょう。そこには必然この世で最も見たくない男の顔が映っている。おかげで嫌な過去を見せられましたよ。忘れたことなど一瞬たりとてありませんが、まあよい。それでシュライバー卿、あなたは私を処刑なさるか。さーてね、正直どうしたもんか。君らの会話は聞こえていたが、結果だけ見りゃ反逆どころか中禁だ。増年均等を落とし、遊びが過ぎたアンナは死んで、葛藤好きなバビロンを排除、そして君は生産杯を返上した。落としどころとしや代行として火のない手際だよ、クリストフ。実にうまいことハイドリヒ教に対するお膳立てを整えたと言えなくもない。だから僕らとしちゃそれを褒めたたいてやるべきで、これからもよろしく頼むよって言ってもいい。まあもっとも。そんな理屈で僕を縛ろうなんて思ってんなら師匠もんではあるけどね。順番悪かったね。この状態でここにいるのがマキナかザミエルなら命拾ったのかもしれないのさ。ええ、それは十分理解しているつもりですよ。あなたの中には殺人という一択しかない。まさに狂獣ですね。狂犬などと生優しい。無論私とてそんなあなたに命乞いが通じるなどと思ってはいませんよ。そうかい。じゃあ、バルハラへようこそ、神父様。君の子供たちもずっと君を待っていたよ。生きている血の温かさ、心臓の鼓動を感じるよ。この60年死人ばかりを殺し続けるのは味気なくて、僕は欲求不満だったからね。さようなら。これが君の死だ。
私の死。まあ確かに疑問ではあるよ。バレリアントリファはまともじゃない。僕には普通であることの定義なんてわからないが、君が他と比べて特殊だってことくらいは理解できる。何人も殺したよ、何万人も食ってきて、その経験を重ねる中で人間の心理ってやつを学習したさ。実際そう何種類もあるもんじゃない。僕ほど人間を知っている者はいないと自負しているんだよ。君ほど諦めの悪い男はそういない。人間ってのは意外と危機に淡泊なんだよ。すぐ壊れるし、すぐ諦める。もういい、ダメだ、限界だ。君らの大好きな思考、上位3つは大方それだ。戦場でもそうだったろ。惜しく死に立ち向かえるやつが何人いた。最後の最後まであがき続けるやつがどれだけいたのさ。大抵のやつはどこかで折り合いつけるんだよ。別に生きるだ死ぬだなんて局面じゃなくても。それが普通だ。器を知ること、それが君らをして死に向かわせる病だなあ。だったらさ、器そのものを変えようなんて考えた希少種がなんでこんな簡単に詰まされてんだい。諦めの悪さは筋金入りの君がさ。まさかあなたに異常者扱いされるとはね。光栄と言うべきか、心外と愚痴るべきか。僕のことはどうでもいいよ。珍しいこともあるものだ。あなたは聖者に興味などない人でしょう。駆け抜けた後の屍しか見ないあなたが私の在り方ごときを気にすると。ああ、だって君はもう死んでるじゃないか。致命傷だよ。今さらどうしようと助からない。だから仇となった君を振り返り聞かせてもらおう。何を考えてたんだい。要はテレジアさえ助かればよい、そういうことですよ。シュライバー卿、それからここにも来たかった。私が過去にこぼしたものを再認し救い上げるためにね。つまり五色を狂わす。私の狙いは終始一貫してそれだけだ。ゆえあなたを壊しましょう。アルベドの枠をここに消す。あっ、あっ、あっ、あえ、今の私には
人間が本に見える、木や石がラジオに感じる、あなたの本質も手に取るように理解できる、アンナ・シュライバー、本当のあなたが路傍に打ち捨てられて傷つきあえぐただの子犬でしかないこと、 あなたは私を希少と言ったが、確かにそちらから見ればそうかもしれない。今ここにいる少年はひどく凡庸で分かりやすい少女だ。あなたの痛み、あなたの憤怒、胸に迫るほど理解できる。なるほど、確かに致命傷だ。こんなものを背負ってなお人として生きることなどできますまい。狂うよりなかった真珠を分かりますよ。誰であろうと耐えられない。この場において黄金の狛江アルベド、あなたを壊せるのはバレリアントリファしかおりますまい。さっきの言葉をそのまま返しましょう。順番が悪かったですね。ここにいたのがリザかマレウスであったなら気づかれずに済んだ。このアルフヘイ、永遠の子供たちに満ちた世界があなたの逃避先なのでしょう。ニブルヘイムに落ちたあなたにとって唯一の楽園なのでしょう。テレジアが当初あなたを見つけられなかったのはそういうことだ。あなたは彼らと一緒ではない。なぜなら あなたは誰にも愛されていない。愛されてなどいないんだ。して説明する気にもなれない。だが珍しい話でもない。父親が、母親があなたを愛していた？少子千万。そもそもあなたからして彼らを愛してなどいないでしょう。違う、嘘をつくかな。ムッターは僕がいなけりゃ生きていけなかったんだ。パーターは僕じゃなけりゃ相手にできなかったんだ。必要とされてたんだ。替えのきかない場所にいたんだ。愛されてた、愛されてた、愛されてたんだ。嘘をつくな。なぜあなたは父母を殺した？その一点、ただそれだけでもあなたは私の子供たちと異なっている。愛されていたと言い張るのなら
愛していたと信じるなら、その殺意は愛だというのか。あなたは私と同じだ。私は二度とこの手にあるものを壊さぬよ。不滅の器を欲し求めた。あなたもそうだ。真実の光に背を向け、魔道に落ちたのが私やあなただ。故に今この状況があるのですよ。私の60年を水泡に帰す選択、最も避けようとした流れを感化し、横島なる聖路の求道者としては無能極まりない展開を是とすること。私が私らしく立ち回れば立ち回るほど、私の愛するものは壊れていくのだ。ならばどうするのが最善だとは思いませんかね。あなたをして忠勤だと言わしめるこのバレリアントリファらしくない選択こそが、私の愛し子たちを解放すると、私はついに悟ったのだ。お前、衝動か。ハイドリヒ教のエインフェリアになれない劣等、貧弱な魂の限界点がそこだったというだけだろ。図に乗るな、勘違いをするなよ、マヌケ。何か自分が高みに達したとでも思っているなら、それは錯覚、錯覚なんだ。まあどう捉えようと構いませんがね。死せる英雄は殺せない。バルハラのエインフェリアは不死であり、副主領閣下の黄金錬成は完全無欠と。なるほど、なるほど、確かに私はあなた方を倒せませんよ。先ほどから何度も言っているでしょう、壊すと。それは本当は壊されたかったのでしょう。あなたがこのアルフヘイムに馴染めないのは、それを否定しているからだ。私の愛し子たちと決定的に違うのはその一点。魔城の確たる増年金とも、劣等として迫害された特定の人種も、生きていてはいけないと思い込まされ、死を思い死に縛られる、なんと哀れな子供たちであることか。光は誰の上にも降り注いでいるべきはずなのに、なぜなら手をその小さな手で握られると逆らえない、そういうものなのですよ、シュライバー卿。あなたが決してやろうとしない、それこそが誰にも触られたくない。あなたの渇望はそれでしょう。
だからあなたの後ろには屍という轍しかない。黙れ。逃げた先にはろくなことがありませんよ。あなたは。僕は。ただの痩せさらばえた捨て犬に過ぎない。黙れ。僕は不死身のエイフェリアなんだ。